ルシファーが。カルシファーも置いてくる。きっとこれが風向がなかったらもっとこっちに来てるからね。危ないね。風がないって素晴らしいね。色変わった。呪文は魔法よ。色が変われ。やばい、つむつむ開いてる。つむつむ。やる気つむつむ。わかんなくね。あ、でも色は変わってる。なんかもうちょっとはっきり分かればいいけど、一瞬すごいよね。一瞬すごいね。すごかったわ、一瞬。あ、なんか変な匂いするね。変わった匂いした。変わった匂いするね。あっちよ。綺麗。結構長い時間色変わってんだよ。やっぱでもこっちの右の方がパチパチしないね。昼間電車の音全く気づかなかったねえ。みんなの声が聞こえてたからかな。もう一残り行く？ファイヤー。
すごい。カルシファーっぽくなる。うん。ソフィー、炭をくれよ。でも7色ではないね。七色。3色くらい。うん。青、水色、黄緑、エメラルドグリーエメラルドグリーン。赤とかね。そう、赤は火なのかい。ン。もともとなのか、でもピンクにも見えなくもない。そっか、俺あっちとリンクされてんだ。さっきからなんか音あっちから聞こえると思う。